さて258日目かな。おはようございます。まあ長々だらだらと最後続いてる旅なんですが、最終日、昨日はですね、石川県に入って、石川県の一番福井寄りの山中温泉で車中泊をしました。で、今まだ朝なんですけど、もう朝からここの総湯が空いてるということなんで、最後にお風呂に入ってきます。マルコは寝てます。よし、お風呂入ってきました。まあまあ厚めで、寒い時にはあんぐらい暑いのがいいかな。普段はぬるいのにダラダラーと入りたい感じなんですけど、この辺はさっき僕が行ってきた山中温泉、あと山城温泉で、片山津温泉で、もうちょっと離れると阿波津温泉、いくつか温泉地、温泉街あるんですけど、やっぱり地震の影響でキャンセルが結構相次いでいるらしいです。実際にはこの辺は何にも影響を受けてないっぽいです。今も小松に入ったかな。ちょっと寄り道して、ラーメントントンっていうところの担々麺が結構僕好きで、たまに食べたくなるんですけど、ここの麺を食べた後にご飯をドボンして食べるのがなかなか美味しいんです。これからお邪魔するつもりだったそのドッグカフェさん、どうもお店の水道の配管がやっぱり地震の影響なのか支障が出たらしく、今日はちょっと営業が難しいみたいです。けど、その地震でどうしてもそのペットを厳しいと、今結構いろんな多分保護団体さんみたいなところが避難生活で難しいようだったら当面の間預かりますよっていうのをされてるみたいで、その時にやっぱり避難の時にリードもクレートも何にもなかったというので、結構そういうのも困ってる。でお店で取り次ぎをされてて、一応僕はマルコとの旅行で常に予備のリードを持つようにしてたんで、それをもう予備っつったって8ヶ月一緒にこう旅行に持ち歩いてたんで、かなり汚れてはいるんですけど、とりあえず使えれば OK っていうことなんで持っていこうかと思います。2本持ってて、1個は本当に小型犬用のやつですね。もう1個は多分これ中型犬用でも使えるやつ。これはいつも僕バッグの中に入れずに外側につないでて、もしどこかでその迷子になってる犬を見かけた時に保護できそうであればすぐつなげるようにっていうことで、すぐ外せる場所に
リードは繋いでたんです。なんでえらく汚れはついてるんですけど、これを使ってもらえたらいいかなと。もうちょっとでこのいつもお邪魔するしっぽカフェさん着きますけど、もうこの辺来るといつも走ってる道だなって感じですね。お店にお邪魔して、リードを2本置いてこさせてもらいました。すごい気を使ってもらってっていうか、多分持ってきた人たちみんなにそうされてるみたいなのかな、どうなのかな。これ、マルコが死ぬほど大好きなローストチキンをわざわざこうやって多分持ってきた、そうやって何か寄付した人に渡されてるのかな。ああ、いただいただいただ。対面の子にも全く吠えず、うまいことできました。いいな、うろうろしてみる。この子生後4ヶ月だって。4ヶ月グランデ、そこそこ長い時間遊んできました。僕とマルコの257日ですから、まあおよそ
8ヶ月半の旅行も終わりということですね。まあよく付き合ってくれました、こいつは。でご覧になっていただいている方もこうやってこう見てくださっている方がいるっていうのがやっぱり励みになる部分もあったので感謝しています。皆さんがこの最終日の動画を見ていただいている時っていうのはもう旅行が終わってから多分そこそこ時間が経ってるはずなんですけど、ありがとうございました。あと本当に旅行の間にいろんな形で助けていただいたり関わっていただいたり構っていただいたり、本当にいろんな方にも感謝です。ねえマルコ、マルコもちょっと最後にこっち向いてお礼言いなさい。はい、こっちありがとうございます。マルコはさっきからいただいたローストチキンのありかどこだっていうのを気になって仕方がないみたいです。